今回のビートアス TV も前回に引き続き国立の小田島酒店からお送りいたします。そしてシーズンオーバー、はいはい、これもイントロかっこいいですね。かっこいいですね。これも今日食いつかれましたね。そうですよ、がっつりだって。なんか裏拍から始まってるのに気が付いたら表拍になってる。これおかしい。僕は日本人の代表だから、うんぱうんぱうんぱなのに気が付いたらぱうんぱうんになってるっておかしい。そうなんですよ、おかしいですよね。おかしいですよ、もう本当にね。もうそこはね、自分でも掴みきれない。自分が広す、海のようにもう広すぎて深すぎて、いやいや、もう遭難してる。なんかわかるわ。そっとしてる海の中で、そんな感じ。いつもは、うん、エレキでやってるじゃないですか。今日マイクで。これなんでまた今日は生音にこだわりがあるとか、そういう。もうすごい生音が好きで。やっぱりこの昭和の酒屋の雰囲気には生の音しかない。うんうん、お酒も生ね、うんうん。日本酒もね。うまいこと言う。ビールも生。もはい、ウクレレも生。生焼酎。いやいや、なんかうちではちゃんと音が出たのに、ここに来たら急にあのマイクが音を拾ってくれなくなりました。ああ、そうです。急遽あの、さすが生音をね。酒屋なのにマイクもあるってすごいね。だってここはただもんじゃないですよ。ヒコロクだもん。うん、癖の強い。本当にマスターシャウトするもん。だって。清志郎さんがいたり ね、こんなところで今和の清志郎さんも育ったりしたんですかね。育ったんでしょうね、国立ですからね。この辺走ってました。はい、あのここのすぐ裏の中学校に通ってました。おお、もう聖地巡礼ですよ。巡礼ですね、はい、もうね、清志郎さんといえば国立。国立あれ、後で取って会計会計、これ普通ないから、そう、酒屋。そうだね、ファンキーな酒屋の親父だ。なんかいろいろね、なんかいろいろあるんですよ、すごい、うん、これ今映ってるのはお店の奥の方なんですけど、向こう側はあの飲めるスペースになってる。そうそうそう、高円寺だからね、ひよこ豆のカレーとかね、名物でしたけど、はい、相変わらず同じ味でご提供されてる。素晴らしいです。ランチタイムはすごいいらっしゃいますもんね、人はね。まあまあ、はい、うん、愛されてるっていう、ね、いい感じですね、うん、シーザーウーマンってでもね、うん、あれなんですよ、アルバムに収録されてないんで、あのシングルの B 面だった曲なんで、うんうん、割と僕ノーチェックだったんですけれども、うん、だからあの一番聴いてたのは、ね、ジェフ・ベックのアルバムで知ったんですよね。ジェフ・ベック・ウィズ・あの、はいはいはい、ヤン・ハーマーっていうライブアルバムで、すごいレゲエバージョンで、うん、ロックンロールっていう感じではないですよね。もう完全なレゲエでしたね、うんうん、だからあの、まあ、ビートルズをまたちゃんと聞き出した時にシーズンウーマン、すごいなんか新鮮だった。ロックンロールだみたいな、違う曲じゃん、ね、でこの後ろのめりのところがレゲエのようでレゲエでない、ね、あーそう、重いんですよ、ね、うん、あの重いのはジョン・レノンのギターだ。ジョンのギター、ね、途中までジョージ出てこないですか。休憩してこんなことやってます。いや、それはファンサービスです、全て、うん、大事なお仕事、はい、ということでやってみましょうか。はい、やってみましょうか。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、
イエーイ。僕はこう思うんですよ。1966年はもう文化大革命、うん、日本の若者にとっても、若者っていうか、僕ら子供たちにとってもそうで、うん、まずそのお正月からね、ウルトラ Q が始まる、ウルトラマンになり、はいはい、そしてサンダーバードが始まる。おお、それは66年ですか。もう66年ですね。でビートルズが来日、もうね、うん、あれですよ、盆と正月がいっぺん来たよ。いやー、来ちゃいましたね、はい、盆と正月が、うん、ちょっとまあ怪獣の方に行っちゃうとね、うん、怪獣映画って本当に盆か暮れしかやってないんですよ。年2回あ、やってたやってた、うんうん、ゴジラかガメラか、うんうんうん、ね、やってたやってた、で学校でみんなで見に行くんで、夏休みとかね、そうそうそう、うん、夏休みと冬休み、そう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 、だから年2回のものだったんですよ、はいはい、それが毎週テレビで怪獣が見れる。あ、なるほど、そんな風に考えたことはなかったけど、でも、まあまあまあ、でもそういうことだよね、うん、だから昔のデッチ奉公みたいなもんですね。昔はボンとクレにしかお休みがなかったから毎週お休みがちょっと例えがよくわからないんです。いや、僕嬉しいな、あ、嬉しいな、うん、確かに、うん、で、まあ僕らはボンクラなだけは、まあ、本当にリアルタイムのビートルズっていうのはね、うん、本当親たちが、またビートルズが、はいはい、グループサウンズ見るごとにうちのおばあちゃんがまたビートルズが出ちゃう、もうあの、そうですね、ビートルズ TV では有名な僕のばあちゃんですね、おばあちゃんの話です、はい、もう3回か4回使ってますけど、うんうん、あのそういえばさ、ブルージーンズ出てたじゃん、あ、前座でね、そうそう、前座で、はい、風邦彦さんも、はい、ブルージーンズだったじゃん、はいはい、そうです、なんだけど、うん、あの前座には出てないのよ。ああ。で、いや、ビートルズに会えないんだったら、うん、もう出ないって、俺客席から見るわって言って、ブルージーンズ辞めたんだって。それで客席にいたんだって。そのために。うん、いやー。なのに内田裕也さんがステージのすぐ下のこの囲まれたところでこうやって見てたらしい。ビートイサブとね、そうそうそう、入るなって言われたとか。でもね、当時からじゃない、内田さんにあの抵抗できる係になっていないケースですよね。ないだろうね、怖くて、ね、殺されるかもしれない。そんなことでいい。そんなことない。Thank you.